私は12年間全国の被災地を取材している防災アナウンサー。豪雨の中、車を走らせるとどうなるのか。今、雨のエリアに入りました。もう前が全く見えないですね。フロントガラス、滝のように水が流れていきます。冠水した中走るとエンジンが止まる恐れがあります。水圧でドアが開かなくなることも。車での避難は危険なので避けてほしいですが、万が一に備えて車の中に脱出用のハンマーをご用意ください。